超巨大地震。地震大国である日本は日常的に地震が発生しています。その数は年に1000回から2000回と言われていますが、その結果日本人は海外の人と比べてありえないほどに地震になりすぎてしまいました。実はこれはかなり深刻な問題でもあるんです。地震になりすぎてしまった挙句、今後確実に起こると言われている巨大地震に対して軽視する人が多くなってしまったんです。今回は東日本大震災以上の被害が出るかもしれないと言われている2つの巨大地震について見ていきます。そのうちの1つはなんと東日本大震災の10倍の被害が出ると想定されているんです。それが南海トラフ巨大地震と首都直下型地震。どうもみなさん、チャオモカです。今回は今後確実に発生すると言われている南海トラフ巨大地震と首都直下型地震について見ていきます。今回の内容は予言とかではなく、南海トラフ巨大地震と首都直下型地震がどう違うのか、どんなメカニズムなのか、そして実際に起きた場合どのような被害が出るかについて見ていきます。日本に住んでいる以上は日本が地震大国であるということは誰もが知っていますけど、その結果日本人は地震になりすぎてしまいました。それに比べて海外では震度3の揺れでも大騒ぎするほど地震に恐怖を持ちながら不安を抱えています。それゆえに日本人からすれば小さいと感じる揺れ、地震に対しても万全の対策をしているんです。日本人が震度3の揺れに対して今更何か対策をしようと思うとは到底思えないですよね。震度3の揺れに対して何か対策をするかと言われたらほぼ全員がノーと答えられるはずです。震度3ぐらいの揺れならまだいいにしても、それがマグニチュード 8.0 や 9.0 だったらどうなのか。このレベルになればさすがにまずいと感じる人も出てくるかもしれないですけど、それでもまだまだ日本人はこういったマグニチュード 8.0、 9.0 の巨大地震も軽視してしまう人が多い傾向があるんです。このチャンネルでも今までに巨大地震については何度か動画にしているんですけど、コメント欄を見てみても地震への対策をしっかりしている人よりも地震を軽視している人の方が圧倒的に多いのが見てわかります。無駄に不安を煽るわけではないですが、今回の動画を見ていかに日本という国が災害面において危険なのか、そしてそれを軽視するということがどういうことなのか再確認していただけると幸いです。海溝型地震と内陸型地震。地震には大きく分けて2種類の地震があります。片方は比較的予測がしやすい地震で、もう片方は予測が難しいというよりも予測したところで全く意味のない地震になっています。この意味がないというのは被害が少ないから予測しなくていいというのではなく、むしろ被害は大きいけど予測する期間があまりにも広くなって誤差が広すぎて予測が不可能になってくるんです。海溝型地震。海溝型地震は海にある海洋プレートと大陸プレートの境界で発生する地震で、南海トラフで発生する地震はこの海溝型地震に分類されます。内陸型地震。内陸型地震は日本に2000個以上あると言われている活断層によって発生する地震で、直下型地震とも言われ、首都直下型地震はこの内陸型地震に分類されます。この2つの地震は発生するメカニズムは異なってくるんですけど、2種類の地震自体が連動しているということは分かっています。というのも過去の統計から海溝型の巨大地震の発生が近づくと内陸地震の数が増加するという傾向があるんで、内陸型地震を引き起こす活断層に関してもプレートの運動によって生じてくるので、地震が発生するメカニズム自体は異なっていても2つの地震にはつながりがあるんです。なので予測がしやすい地震というのは内陸型地震が増えた後に発生する海溝型地震、つまり南海トラフ地震なんです。南海トラフでの巨大地震は90年から150年の周期で発生しており、今後40年以内に発生する確率
率は 90% だと言われています。中でも2030年代に発生するのではないかという意見が多いそうです。海溝型地震が予測しやすいのはプレートの動くスピードが安定しているためであり、力の溜まり方、溜まった力の反動までの周期が内陸型地震に比べると予測しやすくなっています。90年から150年の周期で発生しているので、前回の地震から150年以内にほぼ 100% の確率で発生するということが言えるんですけど、150年以内に 100% と言われるか、40年以内に 90% と言われるか、どちらの方が起こりやすいかは言うまでもないですよね。そしてもう一つ恐ろしいのは、南海トラフ巨大地震は3回に1回超巨大地震が起こると言われているんです。南海トラフ巨大地震の震源域には東海、東南海、南海の3カ所があり、この3カ所での地震が連動して発生することで超巨大地震が発生することになります。そして前回の超巨大地震が1703年の宝永地震であり、それから3回目となるのが次回発生する南海トラフ巨大地震なんです。想定されているマグニチュードは 9.1。 マグニチュード 9.0 だった東日本大震災を上回る揺れと衝撃が日本全土を襲うことになります。発生した場合の被害総額は約220兆円と想定され、これは東日本大震災の10倍。東海道沿いに東京、名古屋、大阪、福岡、広島などの都市が集中していることで、その被害は東日本大震災をはるかに超えることになると考えられています。海溝型地震では地震による揺れだけではなく、その後に津波が発生する可能性もあります。東日本大震災を引き起こした東北地方太平洋沖地震は南海トラフではないですけど、揺れによる被害よりも津波による被害の方が甚大でした。実はこの津波による被害というのは内陸型地震では見られないものなんです。日本では南海トラフを震源域として90年から150年の間隔で巨大地震が発生しているので、100年に一度大災害を耐えないといけない国でもあるんです。ではこの南海トラフ巨大地震に対して首都直下型地震とはどのような地震なのか。直下型地震は直下で発生するため、地震が発生した直後に揺れが始まります。海溝型地震の場合、地震発生から揺れが到達するまでに多少の時間があるので、多少は逃げる余地が生じます。東日本大震災の際にも緊急地震速報などのおかげで新幹線を止めたりして事故を軽減することができたそうです。でも直下型地震の場合は、分かりやすく言えば今立っている真下で地震が発生するので、発生した瞬間から揺れ始めるんです。なので地震の発生を知ってから何かを止めたり事故を軽減させる方法というのが存在しないんです。例えば阪神淡路大震災がこの直下型地震で、あの時は高速道路などのインフラがもろに被害を受けていましたよね。日本には2000個以上の活断層が存在するため、内陸型直下型地震は日本中どこでも発生します。その中でも最も危険とされるのが首都直下型地震で、1000年から1万年の周期で発生していると考えられています。そのため予測を行ったとしても数十年から数百年の誤差が生じるので、もはや予測の意味がありません。海ではなく陸で発生する地震のため津波の被害はありませんが、都心部にはビルが密集していることで倒壊や火災による被害が生じます。その被害総額は約95兆円だとも想定されています。以前の動画で紹介した柘植久義さんが2012年に出版した巨大地震による大災害をシミュレートした東京大地震2023の中では、この首都直下型地震と海溝型地震が立て続けに発生することによって津波や火災などの被害が起こるという最悪のシナリオについて描かれていました。首都直下型地震はいつ発生するかが全くわからないので常に注意が必要ですが、南海トラフ巨大地震ももう間もなく起きてもおかしくない状態、もう今日明日にでも起きてもおかしくないという状態になっているということを常に頭に入れていただけると幸いです。地震に対して慣れるのはいいですけど、くれぐれも対策は忘れないでください。ぜひ皆さんの感想をコメント欄の方で教えていただければなと思います。ということで今回でよかった方、ぜひ高評価とチャンネル登録の方もよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。